こんにちは、農林水産省です。この動画では平成29年8月1日から施行された農業競争力強化支援法についてご説明いたします。はじめに本法律の趣旨についてです。これまで政府では農業の競争力強化を図るため農地中間管理機構を活用した担い手に対する農地の集積や米政策の改革といった農業の構造改革を推進してきました。これらの構造改革は引き続き着実に実施していくことが大切です。一方で日本国内を見ると少子高齢化が進み、今後国内の市場規模は縮小の可能性がある中、農業が将来にわたって持続的に発展しさらなる成長を目指すためには、農業者が自由に経営展開できる環境を整備するとともに、農業者の努力では解決できない構造的な問題を解決していくことが必要です。これらの課題のうち、農業者の所得向上を図るための大きな課題である生産資材価格の引き下げや農産物の流通・加工構造の改革について取り組んでいくことがこの法律の狙いです。農業生産資材の価格形成の仕組みの見直しや農産物の流通・加工の業界構造の改革には、これらの業界の事業者において事業再編等による生産性の向上等により経営体質の強化を図りながら改革を実現していくことが重要であり、本法は業界のこうした取り組みを支援していくものです。次に本法の目的と構成についてご説明します。まず本法でいう農業の競争力とは、農業の生産性を高め高い収益力を確保することにより持続的な農業発展ができる力のことを言います。本法は国の責務、国が講ずべき施策等を定めるとともに、農業資材事業及び農産物流通等事業の事業再編等を促進するための措置を講ずること等により、農業者による農業の競争力の強化の取り組みを支援し、もって農業及び農業生産関連事業の健全な発展に寄与するものです。このため本法の題名を農業競争力強化支援法としました。本法は大きく3つの柱から構成されています。1つ目は国の責務・関係者の努力に関する規定。2つ目が国が講ずべき施策。3つ目が事業再編または事業参入を促進するための措置に関する規定です。まず国の責務及び関係者の努力について、国は農業者による農業の競争力の強化の取り組みを支援するため、国内外における農業資材の供給及び農産物流通等の状況を踏まえ、良質かつ低廉な農業資材の供給と農産物流通等の合理化を実現するための施策を総合的に策定し、これを着実に実施する責務を有すること、農業者等についてもこれらの実現に向けた行動を求めることとしています。次に国が講ずべき施策についてです。この部分は農業競争力強化プログラムの内容を整理して法制化したもので、良質かつ低廉な農業資材の供給及び農産物流通等の合理化を実現するための施策の方向性を規定しています。3つ目の事業再編または事業参入を促進するための措置についてです。事業再編または事業参入を行おうとする農業資材事業者や農産物流通等事業者は、事業再編計画または事業参入計画を作成し、主務大臣の認定を受けることができます。認定を受けた事業者に対しては金融や税制による支援措置を適用し、事業再編や参入を後押ししていきます。なお本法は事業者の自主的な取り組みを支援するものであり、事業者に対し事業再編や参入を強制するものではありません。このことは法律の第7条において明記されています。国が講ずべき施策についてです。法
律第8条から第15条までに国が講ずべき施策を規定しています。これらは国の施策のプログラムを規定するものであり、国は今後これらの規定に沿って個々の施策を講じてまいります。講ずべき施策は農業資材関係の施策と農産物流通関係とに分けて整理し規定されています。まず良質かつ低廉な農業資材の供給を実現するための施策としては、農業資材事業者が農業の競争力の強化に資する新たな取り組みを生み出していけるよう、その事業環境の整備を行うこととし、1、農薬等の農業資材にかかる規制の見直し、2、農業機械等の農業資材にかかる開発の促進、3、肥料等の少量多品種な生産が行われている資材の銘柄集約のための取り組みの促進、4、種子その他の種苗にかかる民間事業者による生産及び供給等の促進等に関する必要な施策を講じてまいります。また農業資材事業者が自らの意思で取り組む事業再編または事業参入を促進し、自発的かつ継続的に新たな取り組みの創出につながるよう支援を行います。さらに農業者や農業者団体の方々が農業資材の調達等に必要な情報を円滑に入手するための施策、いわゆる見える化を進めてまいります。農産物流通等の合理化を実現するための施策としては、農業資材と同様事業者の事業環境の整備のため、1、農産物流通等にかかる規制の見直し、2、農産物流通等にかかる規格の見直し、3、農産物流通等の効率化に資する情報通信技術の活用やパレット等の技術の活用の促進等に関する必要な施策を講じてまいります。また農産物流通等事業者が自らの意思で取り組む事業再編または事業参入を促進いたします。また農産物の多様な流通ルートを確立する観点から、農業者による直接販売の促進や農業者等が農産物の出荷等に必要な情報を円滑に入手するための施策、さらには農産物の取引から消費に際して農産物の品質等の特性が適切に評価されるようにするための措置を講ずることとしております。こうした施策を講じた後はその成果等について検証し見直すことが必要と考えています。このため国はおおむね5年ごとに国内外における農業資材の供給及び農産物流通等の状況に関する調査を行い、これらの結果を公表するとともに、国の施策の在り方について農業者による農業の競争力の強化の取り組みを支援する観点から検討を加え、その結果に基づいて必要な措置を講じてまいります。なお、この必要な措置とは、農業資材や農産物流通等に関する規制や支援措置といった国の施策の見直しや変更された制度や支援措置の内容について事業者に広く周知することなどを想定しています。次に、事業再編計画または事業参入計画の認定スキームについてご説明いたします。まず、主務大臣である農林水産大臣及び農業生産関連事業を所管する大臣が事業再編または事業参入の促進の実施に関する指針を定めています。その上で、事業再編または事業参入の対象となる農業生産関連事業を行う者は計画を作成し、主務大臣の認定を受けることができます。本指針は農林水産省ホームページにおいて公表しておりますのでご覧ください。次に、支援対象と認定の基準についてです。事業再編計画または
事業参入計画を作成することができるものは事業者です。個人・法人は問いません。事業再編計画を作成することができる業種は肥料製造事業、農薬製造事業、飲食料品の卸売事業、小売事業等、省令で規定された業種です。事業参入計画は農業用機械製造事業と種苗の生産卸売事業が対象業種となります。計画ではどのような目的で事業再編または事業参入を行うのか、その事業活動を記載する必要があります。また事業再編計画では事業の再編として合併や分割、事業譲渡、または設備の相当程度の廃棄などの措置を講じていただきます。併せて新たな生産方式や販売方式の導入、設備の稼働率を上げる等の効率化を図る取り組みを計画に位置づけていただきます。申請された計画は実施指針に照らして適切かどうかを判断し認定することとなります。例えば事業再編により生産性がどれくらい向上するのか、または良質かつ低廉な農業資材の供給をどのように実現するか等を計画に記載していただき、実施指針の求める基準を満たすかどうか判断することとします。事業再編または事業参入を促進するための支援措置について説明します。実施指針に照らし適切な計画であると認定を受けた事業者に対しては、この法律に基づき1独立行政法人中小企業基盤整備機構による債務保証の特例、2株式会社日本政策金融公庫による融資等の特例、3株式会社農林漁業成長産業化支援機構通称 A5 による出資が受けられるほか、租税特別措置法に基づき事業再編を行った場合における登録免許税や法人税の減免が受けられるよう措置しています。支援措置の詳細な内容については別の動画でご説明していますので、ぜひご覧ください。以上、農業競争力強化支援法の概要について説明いたしました。この法律は農業の競争力強化のために農業資材事業者や流通加工事業者の皆様が自主的な判断で体質強化を図り、農業者とともに持続的に発展できる体制を整えていくことを狙いとしたものです。ぜひ経営改善に努めようとされる事業者の皆様にご活用いただき、構造改革を進めていただきたいと考えています。ご視聴ありがとうございました。